今日はですね、アパートの消防設備点検でのお願いです。半年に1回消防設備の点検で各部屋に入って感知器点検するのですが、部屋についてある感知器は問題ないんですけど、押し入れにも感知器がついてまして、物が天井まであると点検が困難ですので、もし消防設備の点検がある場合は、押し入れの扉を開けて感知器が見えるようにしていただけるとスムーズに点検できますので、よろしくお願いします。